にちは。今回は悪役令嬢転生おじさん第6話への視聴者の反応をご紹介します。このチャンネルでは最新アニメの視聴者の反応や感想をご紹介しています。みんなの解釈や考察を知るとアニメ視聴の楽しみが増えると思いますので、ぜひ最後までお楽しみください。アンナさんピンク髪なのにすごいいい子じゃん。親父泣いちゃった。まさかの展開。泣いている。公爵令嬢が泣いて謝罪している。もう超婦人みたいやな。本脚のなるを作家にはできない展開。これが社会人スキル。社会かながいつ降格させるか。でも自分が泥をかぶってことを収めるのってある程度偉い人がやるから効果あるんだよね。お前らみたいなのがやっても嫌われるだけだから悲しいね。 A と B の喧嘩で俺がやったら、俺は A からも B からも第三者からも嫌われたけど A と B は仲良くなったから効果はあったぞ。世の中の上司がブレイス健三郎みたいなら良いのにな。親の社会人スキルを見せつけられる娘。尊敬できるお父さんだよね。娘の好感度もアップ。社会人歴30年超えは伊達じゃないな。しかも公務員なので場を収めるスキルは高かろう。大人でも社会人でもなかなかいないと思う。こうやって謝れる人。みんなでさすぐで全員好感度上がった。みんなの好感度アップ。なお名前は覚えていない。早速役に立ったな。名前メモっておいてよかった。早速カンペが役立った。顔は覚えてないんじゃ。並び順がいつも同じだから。早速メモ活用。カンペ役に立った。ここで名前を言える言えないでは運命の差。ハーレムエンド間違いなし。実際に奥義や戦争カンペ代わりにしてたんだっけ。ゲームだから並び順がいつも同じなのか。それならカンペは役立つな。3人揃っても無礼状。今週も楽しかった。最後カンペで BGM 止まるの笑った。毎週終わるの早い。家族のことで落ち込んでるんだけどマジで元気出るわ。ほんとだ。役所のカウンターにシリウスとオリオンの人形が。ケンザブロウって52歳の割には老けすぎじゃね。苦労したんだろう。52歳であんなバーコードハゲになるもんなのか。世の中は広いからいるとこにはいる。なお健三郎は作者の思い描く理想のおじさん。もう三段気質だけどあれはわざとで理由はある。市役所職員はリアル底辺から詰められることが珍しくないからな。時々事件になってるな。自営業してるから役所行く機会がそこそこあるがが大声出してる場面何度も見たな。デスクでコーヒーやジュース飲んでるだけで怒られるってマジなのかな。まあ若者ならではの正義役にはとらわれんわな。最終的に王子よりぶっちぎりの人望になって追放せざるを得なくならんかな。これ国が分裂する。いやほんと毎回面白い。光りつつ褒めて次回からの検討を促す常識とか年配は絶滅危惧種。ブルーレイ発売記念イベントとかに研さんシークレットゲストで来てくれないかな。絶対無理だろうけど実現したら会場大爆発するくらい盛り上がりそう。誰？それでも街は回っている。天国大魔教眠るバカとかの作者。それ町から入ったから天国大魔教のダークさに驚いたわ。こんなのも描くのかと。解像度が上がる。物理ケンザブロウ。ひたすらに親目線のケンザブロウ。関連しながら社会人スキル発揮できるケンザブロウ。最高。公爵令嬢に頭を下げさせたって話が広まると、彼女らの両親がグレイスに頭を下げに来ないといけなくなるやつでは。あなたのことを悪く言っている人がいると告げ口してくる人とは距離を取れ。その人は別の場所ではあなたのことを悪く言う人だからは本当に真理。なんか理想の父親すぎてジーンときちゃうんだよな。面白いとかなくて普通に感動してる。これができた社会人大人というものか。自分はここまでになれるのだろうか。やたらとざまあ展開に従るな老兄に対する程よいアンチテーゼである。さすがベテラン。モブ令嬢たちを退却させたグレイス様の本気にしびれます。そしてアンナさん含めて虜にしてしまうのは良かったと思います。話が大きく動いたわけではないけれど
おじさんの優しさに温かさを感じます。来週のエキシビジョンマッチが楽しみですよ。グレイス様の親目線タイムが止まらない。そして親子揃ってアンナの良い子かつ育った環境に共感しちゃった。ザマー展開にせず社会人スキルで寛大さを発揮することで八方丸く収める。死にますわ。意地悪座工場様3人のテンプレっぽさもいいが、グレイス健三郎が社会人経験を発揮して自分の落ち度として丸く収めるという展開が素晴らしいな。3人の名前を呼ぶとき扇のカンペを読むけど、今週も見事なさすぐれ展開。与えられた地位とや前世で培った社会人スキルでアンナちゃんのみならず王子たちやモブ霊嬢たちまで虜にしてしまうグレイス様、さすがです。笑い。あとアンナちゃんの秘めたる意志の強さにも親目線で感動してしまうのです。安易にザマー展開をしたとて相手も自分もその先の人生があるわけで、解決した上で両者がなるべくよりよくやっていけるように取りなすのが今後も考えてベストなの。大人な振る舞いだグレイス健三郎。52歳は伊達じゃない。年齢とか関係なく上手い人は皆死と思えというのは実にいい言葉ですね。それはさておき好感度上昇エフェクトに違いがあったり、健三郎が認識したらゲームの解像度が上がるなど無駄に凝った設定に笑いました。あとひなこ目線の実況がいい味出してます。おじさん感涙する。グレイス健三郎の中に本来のグレイスの魂も眠っていて記憶を共有してるとしたら、おじさんの社会人スキルはグレイスの良いお手本になりそう。逆にグレイスがおじさんに比べ強量だった自分の存在意義に悩んでしまう可能性もある。まだ諦めていないのかと思っている人もいるだろうが、健三郎さんはアンナをメインヒロインに戻すことを決して断言しないのだ。アンナの好感度最高位はグレイスのまま揺るぎようがないんだけどね。ひなこが解説になる感じで進むのか。良き父さんのモノローグも読めるんだね。魔法陣見立てとケントは笑い。モブ3人令嬢への対応もアンナちゃんのご両親の教えも素晴らしい。みんな揃ってキラキラ好感度アップ。ダジャレパートの外国語訳が大変そうだな。新グッズを出すときにグレイスの手が丸っこい理由なんて海外に伝わるんだろうかと以前なら考えたけど、最近はこういう小ネタもたかはさておき伝わる人は普通にいるということが反応からわかるようになった。健三郎さんマジで成人。加齢による精神の顔面化が全く起きていないんだよな。すげえわ。社会人をロールプレイとしてやりきるからこそ心が若く保てているんだろうか。おじさん、お約束のザマー展開を年の功で回避して禍根を残さない選択をするおじさん。全員の好感度をかっさらっていくおじさん。減量で仕事のできるおじさんの本領発揮はこうでなくっちゃ。で展開をきっちり抑えてくれるのありがたい。最後まで見てくれてありがとうなのだ。なので高評価が欲しいのだ。感想コメントも欲しいのだ。チャンネル登録してくれると嬉しいのだ。お願いするのだ。